トララボ FM。 このラジオはトラナナラボのエンジニアが業務や技術、働き方についてざっくばらんにお届けする配信番組です。ツイッターでフィードバックを受け付けています。ハッシュタグシャープトララボアンダーバー FM、 シャープ TORALAB アンダーバー FM でツイートお願いします。パーソナリティは奥谷と磯江でお送りします。実は最近ラストを触り始めたんですよ。はい。で、何をしたいのか、何をしたくてっていうところが、まあ、一応明確に ありまして、はい。まあ、Web アセンブリーを触りたいなと思ってですね。なるほど。はい。Web アセンブリーを触るには、まあ、今、なんか、ラスト以外の言語でも書けるみたいなんですけど、はい。比較的ドキュメントが、まあ、充実してたりするみたいで、ラストから始めてみたんですね。はい。で、急にラストで Web アセンブリーって何があったのっていう感じだと思うんですよ。そうですね。実は、この前紹介したデノですね。はい。デノで Web アセンブリーが使えるんですが、はい。実は自分が使えるんだけど、Web アセンブリーの知識がなくて、はい。こうリリースノートとか追っかけてても、そこの部分をこうちゃんと見切れてないなと思って、はい、じゃあやってみようみたいな感じで始めたんですよ。はい。で、まあ、ちょっと触ってみたんですけど、こう、JavaScript から呼び出してるのに、WebAssembly に書いた関数がちゃんと実行されて、欠陥返ってくるんで、とりあえず面白いみたいな。とりあえず今始めたばかりなんでそんな適当な感想しかなかったりするんですけど、はい、うん、それで磯江さんに聞いてみたいなと思ったんですけど、はい、最近なんか新しく始めたことはありますか？そうですね、まあ、最近か、そうですね、まあ、ここ最近結構ずっと業務の方に集中してたんで、まあ、新しくっていう感じではないんですけど、まあ、この間、その、自分の友人のエンジニアから E2E テストで使うなんかフレームワークを教えてもらって、それがちょっと面白そうだなと思ったんで、なんかそれを次はちょっと触ってみようかなと思ってます。なんてやつですか？と、プレイライトっていうフレームワークで、マイクロソフトが提供しているイツイのフレームワークみたいな感じですね。あ、JavaScript のツールなんですね。あ、そうですね。へえ。あれですね、有名どころだとセレニウムとかと同じことができるやつです。まあ、ちょっとこれが面白そうだなと思って、まあ、業務の方も少し落ち着いてくるんで、こっちをちょろっと触ってみようかなと思ってます。そう。なるほど。今なんかサンプルのやつ見てますけど。はい。コードが自動生成されている？ああ、そうですね。なんか、コマンドラインでコードジェネレートみたいなのがあって、ブラウザが立ち上がって操作をなんか記憶してくれるみたいですね。ああ、なるほど、はい。それで自動でコードジェネレートもしてくれる機能があるみたいです。あ、すごい。それはまあなんかドキュメントを読んで、あ、そんな機能もあるんだって自分が思ってるだけなので、まだ試したりとかはしてないですけど。今ちょうど動画を見てるんですけど、はい。そうですね。これコードがあって動いてるんじゃなくて、ブラウザ側を動かしてコードが作られてる様子が見えてるんですね。はいはい、そうです、そうです。へぇ、なるほど。じゃあ、あれですね。ざっくりこういうテストをしたいっていうのを、そのレコーディングというか、はい、作って、あとは実際テスト項目をそこを手直ししながら作っていくっていうイメージなんですかね。うん、そうですね。へえ。バリデーションテストとかもこれで決まったやつとかはやっちゃってもいいかなとか思いますけどね。なるほど。ああ、フォームに値入れてみてバリデーションかかるよね。はいはい、なるほど。へえ。インストールに時間かかるっていう件がすごい気になる。すごい気になる。そう、これ、あれなんですよね。ブラウザのレンダリングエンジン。はい、はい。クロミウムとか WebKit とかあると思うんですけど、そのバイナリーを
落としてくるみたいなんですよ、インストールするときに。ああ、なるほど。で、そのバイナリーを落としてくる分の時間がかかる。ああ、なんていうか、そっか。インストールに時間かかるっていうか、落としてくるのに時間がかかる。ね、ダウンロードに時間かかる。みたいな感じらしいです。そのなるほど。紹介してくれた友人曰く。なるほど。あれですね、高速な回線が必須ですね。なるほど。最近、こう、なんだ、業務外のところで、はい。まあ、最近っていうほどでも最近でもないんですけど、まあ、新しく始めた趣味相当のことがちょっとあって、はい。キッチンのシンクをすごい磨くってことを若干趣味にしてるんですよ。ああ、まあ、趣味なんですか。研磨。ちゃんと磨いてあげると、そもそも、シンクって、ある程度、この、なんだっけ、何パーセントかの傾斜がついてて、はい。こう、水が落ちるようになってるじゃないですか。はい、はい。それもあった上で、ちゃんと磨いてあげると、水の切れがいいんですよ。なるほど。で、最近電動ドリルの先につける、ああ、はいはい。研磨用のポリッシャーっていうのかな、スポンジとかのやつを買ったりとかしてて、はい。たまにそれで、まあ、ちょうど最近やり始めたばっかりというか、やり始めたばっかりなんですけど、真面目に磨いてますね、たまに掃除して。そうなんですね。そうなんです。そんな趣味が。で、はい。で、そういうことをやり始めたら、キッチンのシンクを、なんか皿洗った後とかにちゃんと拭くようになったんですよ。ああ、偉いですね。そう、ちゃんと拭くようになったんで、はい。一回きれいにしておくと、そこを維持しようっていうバイアスが働くってことが分かって。ああ、まあ確かにそれはありますね。あ、これはいい趣味というか、いい習慣化ができたな、みたいに思ってます。なんか、仕事以外でこんなん始めたとかありますか？最近はちょっと、本当に仕事に没頭してたんで、うんうん、あんまりないですけどね。なるほど。でも逆になんか、仕事が忙しくなれば忙しくなるほど、そのなんか、掃除がはかどるというか、別に業務中にしてるわけじゃないですけど、仕事終わった後に、洗い物とか、むしろ積極的にやるみたいな、なるほど。感じになってますけど。まあ、シンクの話つながりではないですけど。そこ積極的に片付けしちゃうんですね。なんか、仕事が終わっても仕事モードが抜けないみたいな。なんか手を動かさなきゃとか、なんか体を動かさなきゃみたいな。そんな、きっちりしておかないといけないみたいな感覚がずっと残ってるって感じですかね。なるほど。うん。ああ、そっか。あとは、あれですね、アマゾンのプライムセールが結構前にあったと思うんですけど、あれいつだっけ ?6 月末とか確かその時期でしたかね。うんうん。うん。で、その時に何でしたっけ、コーヒーメーカーほうほう。を、通販チームの方でおすすめが上がってたんで、うんうん。まあ、それをそのまま、なんか、比較検討する時間もなかったんで、そのまま買ったんですけど。ほうほうほう。それは、豆から、自動で見る、電動ミルで引いてくれるやつだったんで。ほう。そういう意味だと、なんか、コーヒー豆とかなんかいろいろ買ったりしてますけどね。へー。あんまりコーヒー、こう、飲み比べたりしないんですけど。はいはい。豆でそんなに変わるんですか？ああ、結構変わりますね。ものすごいコーヒー素人みたいなことを言いますけど。いや、缶コーヒーの味が違うのはわかるんですけど。はい。そう。なんだけど、こう、入れるコーヒーであんまり違いを感じるというか、そういうコーヒーを飲んだ経験が薄いので。まあ、そうですね。まあ、よく言われるのが、まあ、香りと苦味と酸味みたいな。とか、大きな要素ですかね。コーヒーで、こう、はい、そう、その 3つぐらいの、こう、大きな、なんだろ、要素があるじゃないですか。はい。苦味と香りはなんとなくわかるんですけど、はい。酸味が本当にわからないんですよ。はあ、そうですね。まあ、
人の好みによるんですけど、まあ、自分とかあんまり酸味が強いやつが好きじゃないんで、あんまりあれなんですけど、酸味結構難しいっぽいんですよ。自分もすごく詳しいわけじゃないんですけど、もともと豆自体が持ってる酸味みたいなのが強い品種もあるみたいなんですけど、それとは別に、コーヒー豆が酸化しても酸味が出ちゃうんですね。ほう。なので、良くないコーヒーはもう酸っぱいみたいな感じがあったりするらしいので、なるほど。結構難しいです。それ難しいですね。めちゃめちゃ難しいです。へー。最近カルディですかね。はいはいはい。よく行くんですよ。はい。カルディに行って、一切コーヒーを買わないで、はいはい。珍しい食品を買うっていう。そうですね。よくあると思う。自分もカルディで買ったのは、このコーヒーメーカー買ってから初めて豆買いましたよ。なるほど。それまではスパイス屋さんとして使ってました。ああ、うん。大体近いですね。カルディで、今まで買ったのは、ちょっと珍しいチーズとか。はいはい。あとはそれこそスパイスで、レモンペッパー。はいはい。レモンピールかなんか乾燥させたやつと、胡椒が混ざってるやつとかは、あそこで買ってましたね。はいはい、あります、うん。いや、そういう珍味というか珍しい食品が楽しいなというのもありますね。まあでもまあ元々はコーヒー屋さんなんで豆買ったんですけど、まあちゃんとしてる、まあ当たり前なんですけど、変に欠けたりしてないんで豆とかが、はいはいはい、ちゃんと丁寧に扱われてるんだなと思いました。はい、今回は、奥谷が最近ラストを始めましたというところから、最近新しく始めたことは何ですかっていう話をしてきました。うん。そうですね。なんか、割と近況報告みたいな感じになって、楽しかったなという感じですかね。そうですね。もう、コーヒー始めたいなと思ったけど、うまく始められなかった自分にいい話が聞けましたね。今度また、コーヒーに困ったら磯江さんに聞こうかなと思います。はい。もしトラナナラボについて興味を持っていただけたら、概要欄にトラナナラボの公式ウェブ URL を記載しているのでアクセスしてみてください。ツイッターでフィードバックを受け付けています。ハッシュタグシャープトララボアンダーバー FM、 シャープ TORALAB アンダーバー FM でツイートお願いします。それではさよなら、また来週。